皆さんこんにちは。今日は21ページをご覧ください。ここに書いてある言葉は、自分の奥深いところに原因が眠っているという言葉です。これはとても重要なことですね。奥深いって一体どこなんでしょうか。前回は子供脳のお話をしましたけれども、子供脳っていうと皆さんはなんとなく子供の時に使っていた脳かなっていうふうにはわかると思うんですね。でもフラクタル心理学は実はそれだけではないんです。子供脳っていう場合、確かに子供の頃に使っていた脳なんですが、子供の頃って皆さんはちゃんと喋れましたか？例えば皆さんがアラビアに行ったと思ってください。皆さんの中でアラビア語がわかる人って、まあほとんどいないと思うんですけれども、そのわからない言葉の中で生きていたのが子供時代ということです。つまりあなたがほとんど意識できない思い、言葉にできない思い、そういう思いは本当に深いものなんですね。ですからその頃に認識さえもしなかった。でも感情の中でなんとなく不快だなとか、心地いいなとか、そういうことを思っていて、まあ、その2つの区分しかなかったようなものですね。ですから言葉にできないような思い、今でも言葉にできない思いってたくさんあるんですけれども、そういうものが本当に深いものです。特に深いものというのは家族みんながそれを持っていたりします。そして全然持っていない家庭もあるわけですね。でもそういう家庭とはほとんど付き合いがないので、自分が思っていることは世の中の人みんなが思っているっていうようなものがいくつかあるんです。そういう時にはあなたはそれはほとんど認識できません。ということで子供脳と一口に言ってもあなたの想像を超えるくらい深いものを含んでいるということをよく頭に入れておいてくださいね。ということはあなたはやはりなかなか自分ではそれを認識できないということなんです。ですからただ自分の心を変える方法を学ぶのではなくて、正しい考え方はどれなのかとか、世の中の人はどう考えているのか、こういう場合はどうするのがいいのか、こういうことをちゃんと知らないといけないということなんです。フラクタル心理学ではそういう知識、これはつまり無知を滅ぼすということなんですけれども、その知識を勉強するようになっています。そうでなければただ修正法を学んだとしても、それは全部は変えられないということなんですね。ということで今日のお話をまとめますと、子供脳というのは自分がほとんど認識できないものも含んでいる、だから自分ではそれを全部掴むことはできないということです。ではまた次回。